この本はここに置こう。おや、一冊足りないようだ。棚に残った爪痕、そばに落ちていた羽。まさかまたどこかの崖つのめどりがクッションにするため巣に持ち帰ったのか。まったく。森へ行き、誰か本を持ち帰っていないか確認してきてもらえるだろうか。もし見つけたら返してもらってくれ。それとクッションが欲しければ私にそう言えばよいと伝えてほしい。みんなに手伝ってもらって小さめのクッションを作る必要がありそうだな。